あの大きいやつにしてたんですけど、やっぱりこのちっちゃいやつでいこうかなと思って変えてて、そう、そしてメガネを、メガネ、カバン変えた時のメガネをあの小さいポケットに入れてたんですけど、それごとあのカバンごと忘れちゃったから、カバンごとっていうかカバンの変えたから、それを忘れたから、もう普通にあこのカバンには入ってないからやばいなと思って、でもめっちゃ迷って、あやばいどうしようどうしようと思って、でも昨日あんなに言ってるし、そんなもうやばいじゃないですか。そうだから本当にもうダッシュで取りに帰りました。明日通称とかも大切だけど、母の、あそっか、あれ、あそっか、12日だから母の日ですよね。そうですね、昨晩メガネ忘れないようにって自分で、そうなんですよ、ちょっとやばいなと思って、本当に自分やばいなって思って、そうミッターのダッシュ早そう、本当に結構早かったですよ。なんか前の人をすぐバッて追い越して走りました。メガネかけて出なよって、いそうだよね、ミーもさ思ったんですよ、メガネかけて出れば、メガネかけて出ればよかったと思って、どこまで走ったらいいかわからないってどういうこと、なんか走りすぎるとなるんですよ、走りすぎるとまだ走れるとか、なんかどこまで走ろうみたいな、急に歩くのもなんかやだなみたいな感じで思っちゃって、ずっとダッシュしてて、そう昔に比べてダッシュ力が落ちたりするのかな、なんかそんなこともなかったんですよね、結構速くなっててびっくりしました。宮丸さんは遠くから着るって言ってた服を忘れてきたことあって、そうなんですか。そうなんですか。そんなメガネショットを取り忘れました。そうだけど、ちょっとモアメでね送りますね。おはみーたん、おはみーたん、みーたん面白いね、面白いですか。なんかどこまで走ればいいか分かんなくなっちゃって、ずっと全速力で走ってて、そう全力マックスまで出しちゃうと力尽きちゃう、もうそうなんですよ、ちょっとね走りすぎました。今日は体育会系発動しちゃったんですよ。だけど今日あの私服にね可愛い服着てたんですよ。可愛い服着てたら、そう可愛い服着ててすごい可愛いカバンもしてるのに思いっきり走ってる、で化粧もちゃんとしてたからさ、走ってるの見てめっちゃいろんな人に見られて、めっちゃこの子全力で走ってるなって、絶対なんか忘れ物したんだろうなって思われてたと思います。 50m6 秒台いけます。あでも6秒台は無理ですね、そんなに速くないですよ。で6秒台ってめっちゃ速いじゃないですか。すごいよね、遠く忘れる人もいるから。そうなんかみゆのファンの人が前回とかかな、なんか忘れちゃったって言ってた方もいて悲しかったですね。先輩メンバー忘れないようにって朝早くで投稿してて教えて、そうですよね、そうだよね、本当に、うん、メガネショット撮ってくれて嬉しかったよ、走ってくれてありがとう、いえいえいえ、そう走った、めっちゃ走ったからね。メガネミータン撮れてよかった、そう撮れました。ありがとうございます。こんばんは、ミータンが可愛すぎて見られたんやで、あそういうこと。多分ね、本気で走ってる、あなんか本気で走ってるのあんまりないじゃないですか。ミユが走ってて、そうね、服もねちゃんと可愛くしてたし、そうちゃんとメイクもしてたのに、もう前髪なんかもうバーって上に上がって、あこの子めっちゃ走ってんなーって思われてる。絶対今日はその服じゃない、あ今日はこの服じゃないですよ。そうです、この服じゃないですけど、ちょっとこれはね気に入ってる服なので、今日も可愛いな、ありがとう、ありがとうね。みーちゃんめっちゃ速そうだね。ね今日結構早かったんですよ、事務所を着くまでも走りました。だからもうずっとめっちゃ走ってました。ハートありがとうございます。ごめん、時間は6秒の間違い、あ本当でしたか、6秒の間違いでした。常に本気、そう常に本気で走ってます。そう、ね、結構久しぶりにこんなに走ったからいい運動になったんじゃないかな。でも前はレッスン前にシューズを忘れて家に思いっきり走りました。そういうこともあるしね。結構星ありがとうございます。みゆちゃんなら常滑まで走る、もうやばいですね、走ってみたいですけども、そうちょっとやばそう。ベースランニング得意、好きだったけどスライディングがあんまりみたいな、まあ、楽しかったけどね。中日勝利もそう、ドラフォーですよ、ドラフォー。だるまのギフトありがとうございます。こんばんは、こんばんは、ありがとうございます。
金のだるまありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様、ありがとう。こんばんは、こんばんは。短距離派長距離派、どうだろう。でもなんか結構自分では長距離派な、長距離かなとかも思うけど、短距離かなとか思うけど、でもどっちなんだろう。今年は長距離かもしれないですね。だってなんかあんまりそんな疲れなかったから、ずっと走っても。短距離でも去年は多分短距離だったかなって感じです。珍しいイヤリング、そう、はなちゃんからプレゼントでもらったイヤリングです。みーたんよく忘れるの。そうなんですよ、絶対に忘れたらダメと思って忘れちゃって、今日もうやばと思って、本当にもう泣きそう、半泣きで走りました。すぐママに電話かけて、やばい、もう忘れた、どうしようと思って。そうなんですよ。でそれでなんかね、そう財布も忘れたと思ったんですよ。それで、もう財布も忘れたし、メガネも忘れたし、もうこれは取りに帰るしかないと思って、もう取りに帰ったんですけど、だけどね、ちょっと考え、よく考えて、その時冷静じゃないです、冷静じゃなかったんですよ。もうメガネも忘れたって最初に気づいて、でそれで、もう財布じゃなくて、まあ、定期みたいな感じ、定期でもないけど、チャージみたいな、マナカみたいな感じで、それも忘れて、もうやばいなと思ってて、でも帰るしかないと思って、一回取りに帰って、そう、走って、それがないともう取りに帰るしかないと思って、もう本当に、もうこれやばいなと思って、これ2回目なんですけどね。前回は普通に自主練習に行くときに一回なんか忘れて、やばいと思って家に取りに帰ってみたいな。忘れ物多いのかな、なんか忘れ物多い。なんかね、重要な時にパッて。ソフトボールは短パンだからスライディングツー、そうなんですけど、ミユ、そう、短パンじゃなかったんですよ。短パンじゃないっていうか、なんか長ズボンでもなかったんですけど、なんて言えばいいんだろう、難しいですね。短パンか、短パンですね。チラッ、ありがとうございます。おつみーたん、おつみーたん、洋服がおしゃれだね、花柄。なんかね、蝶々みたいな感じです。こんばんは、こんばんは。どすこい、どすこい。はじめまして、どっちやねん。思い出してくれ、そう、急に思い出したんですよ。で、カバンの中見たら、やばい、ないわと思って。明日は忘れちゃいけないものある。明日はドラゴンズのドアラの耳は絶対に忘れたらダメだし、そう、あとユニフォームも絶対忘れたらダメですね。噂の誕生日でもらった、そうです、はなちゃんにこれをもらって、こっちゃんにヘアバンドをもらいました。めっちゃ可愛かったんですよ。はなちゃんイヤリングをそろって、そう、はなちゃん今日してたんですよ。めっちゃ可愛かった、嬉しいですね。僕は短距離が好きなのになぜか長距離が得意。そうなんですか、そうなの。でもいいじゃないですか、両方できるってことじゃん。ママに電話で頼まかったの、そう、ママちょっとね、もうその時出かけててやばいってなりました。さすがにね、取りに帰って持ってきてっていうのもね、やばいし、もう小学生ぐらいの時によくやったような忘れ物チェックリストで、そうだね、幼稚園じゃない、小学校の頃めっちゃ連絡帳を見て見返した。昨日財布忘れました、キャッシュレス時代に。そうだね、スマホだったら結構できるもんね今は。こんばんは、ヤギのママに持ってきてとは言えなかった。そう、ちょっとヤギママもさ、もう本当にもうやばいね、みゆみたいな、もうやばいってって呆れてた。おつみーたん、おつみーたん、服のセンスいいね、ありがとう、ありがとう。ユニフォームはピンクです。めっちゃ迷ってて、いっぱいあるんですよユニフォーム。ちょ、迷って、明日楽しみにしてください。ハートありがとうございます。明日は入れる時に、そうそうですね、ちょっと朝も今日ちょっとね、メイクめっちゃ時間かけてて、そう、こんばんは。高校は帰宅部だったけど、校内マラソン大会トップ10に入る。すごっ、すごい、マラソン大会すごいな。楽しかった、楽しかったです、ありがとうございました。自分は忘れないように自分が絶対に通る ところに気づいた時に置いてる。そういうこと、確かに玄関とかにね。顔色がいい、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは、ありがとうございます。楽しみにしてます監督。そっか、楽しみにしてください。星ありがとうございます。
もう事前にまとめられる荷物は全部限界で、そうだよね本当に。そうでも化粧はさ持ってくけどさ、あれじゃないですか、家でさちょっとやるからさね。こんばんは、こんばんは。なんか移動中に寝るかなとか思って、あんまりラメをつけたら崩れちゃうかなと思って今日はやるのやめたんですよね。ついてからね。こんばんは。どんな髪型しようかな。ドアラの耳もあるから何にしよう、何がいいかな。めっちゃギフトみんな送ってくださってありがとうございます。だるまやカーネーションやハートやありがとうございます。こんばんは、こんばんは、ありがとうございます。ケータリングのかぼちゃ美味しかった。ケータリング今日全然食べれてなくて、そうあの今日は3部だったので、そうなんですよ、移動もね結構ギリギリだったので、あのあれなんですよ、あんまり食べれなくて、本当はたこ焼きが置いてあって食べたいなーって思ったんですけど、食べれなくて時間もないしね、食べれなくて、食べたかったけどちょっと食べれなくて、そう全然食べれてなくて、お菓子を食べました。星ありがとうございます。おつみーたん、おつみーたん、こんばんは、こんばんは。今日のお服も素敵でお似合いです。ありがとうございます。かわいい、ありがとう。ケータリングにたこ焼きがあったって聞いたけど食べれなかった。え、そう食べれなかったから明日は食べたいけど、あるかな。ケータリング持ち帰りしなかった。そう持ち帰りしなかったんですけど、お昼ご飯に、そうお昼ご飯も食べてきて、家でお昼ご飯か朝ご飯かみたいな、そう食べてきたのでお腹はあんま過ぎてなかったんです。今日は行けなかったけど幕張で初めて、初めまして、それ楽しみにしてます。ありがとうございます。嬉しい。チーカマはなかったです。ケータリングはなんだと嬉しいものなの。え、なんだろう。チーカマは、あ、チーカマじゃない。ケータリングはあのなんかグラタンが前美味しくて、めっちゃそれを、それが嬉しいですね。あとなんかタコのはんぺんみたいなのが前あって、関東の時にすごい美味しかったから、それが嬉しい。ケータリングチーカマはなかった。そうなかったです。なかった。だるまありがとうございます。誰かか先輩とはお話できた。お話はできなかったんですけど、あの岡本彩香さんがあの前ラジオやって、それでお話たくさんしたんですよ。だからすごいトークからあったん、トークからで目があって、お疲れ様って言ってくれて、お疲れ様ですって言いました。マリンさんとお話ししたかったんですけど、ちょっとね勇気がなくてお話いけなくて、したいんだけど、はい、そうなんだね。そうなんですよ、たこ焼きは見えちゃうこと、え、そう、え、ちょっと明日絶対食べたいですね。チーカンポーズしてない。してないですね。ドアラの耳が入る髪型って、え、なんかドアラの耳があって、ツインテールの水編みもでもいいなーとか思ってるんですよね。チーカンスーパーに受けてる8本500円と意外に高い。そう、意外に高いんですよ。思った、それキラキラ白投げ完了、ありがとう、ありがとう。かけないちいかまだたまらってない、まだ。そう、ちいかま明日話しかけてみ、え、そう本当に話したくて、本当にそう、そうなんですよ。どれもありがとうございます。明日はよろしくね。そう、よろしくね、ありがとうね、楽しみにしてます。ミーターもぐいぐいいけそうな、え、そうすごい緊張するんですよ最近さ、すごい緊張しちゃってずっとね話しかけようかなとか言ってたんですけど、緊張しちゃってやばかったです。ミーダーセイバルたくさん写真撮って、え、そうなんですよ、前写真たくさん撮ったんですけど、なんか緊張して全然話しかけれなくなっちゃったんですよ。熊崎さんとは会わないのかな。ドレインに起きてたらめっちゃ喜ぶ、え、そうですよね。そう、最近、最近じゃなくて今日はでも見かけたんですけど、そうあのお疲れ様です挨拶できる距離でもなかったので、そうバシュガトークは見かけました。でもあーやさんとさくらさんがなんか、え、そうですよね、さくらさん、あやかさんのこと好きですよね。明日もみえちゃんへのレッスン、そう楽しみね、楽しみ。マリンさんも話しかけられたら嬉しい、え、話しかけたいな、めっちゃ可愛かった本当に。
僕は握手会に行くの緊張していけそうに、行けそうにないのはダメですよ。来てください本当に。服かわいい、ありがとう。先輩人見知り多いから同期複数人で詰めに行く、そう行きたいですね本当に。明日会いに行きます、ね、ありがとうございます、嬉しい、ありがとう。誰かメンバーとは取れます、あ、メンバーとはね、はなちゃんと取ったし、あとゆあちゃんと取ったし、さやちゃんと取りました。12期だったら、そう。みんな時間が今日は結構バラバラだったのでね。みーたん先輩とお話するとき息してる、え、本当ですか？本当に？狼とプライドポーズ、え、しましたよ。あ、ポーズした？ね、これですか？しました。先輩待って、待ってますか？寝ます。お、おやすみ、ありがとう。先輩も来てくれたら嬉しいと思うから、ぐいぐい見たんで、ちょ、行きたいですね本当に、行きたいです、行きたいですよ。林ありがとう、いえいえ、ありがとうございます、ありがとうございます。はなちゃんは羽で、さやちゃんが耳、あ、そうだね、さやちゃんが耳で、はなちゃんが天使でした。手紙ありがとうございます。しないだにさくらさん、さっくーさんが増えてて驚いて、え、さっくーさん大好きなんですよ、みえ知ってました、さくらさん大好きなんですよ。手紙たくさんありがとうございます、本当に。みえちゃん今日はありがとう、久々の人、そうですよね、久々、ありがとうございます、ありがとう。なんか前髪が長くなっちゃってて、ここがすごい巻きにくいんですよね、難しいんです。熊崎さん&エナタンは今日もダラフォーしてたから明日は、え、本当ですか、今日もですか、え、行きたい、行きたいな。分遅ければ帰りにリンクビーチの、そうですよね、今日リンクビーチの花火でしたよね、そう、知らなかったけど知りました私、え、行きたいですね、花火はもうずっと見てないです、あ、見たかも、ちょっと前でもないけど、あのなんだっけ、名古屋港の近くにあるじゃないですか、あれに、ほんとあの日に全然出かけてなくて、ママに急に、あ、花火今日あるから見に行くみたいな感じでスルーって行きましたおつみーたん、おつみーたんありがとうございます。帰るときイオンとこなめが引っ込み、あ、イオンのとこなめね、みーも行ったことありますよ、とこなめ、あとどこに行った、あ、そっか、リンクービーチ、あ、そっか、常滑から見え、そっか、あそこか、わかるわかる、これから花火大会、え、そうですよね、行きたいですね。みゆは一回長良川の花火大会にも行ったことあって、すごい、めっちゃちっちゃい頃なんですけど、幼稚園の頃のお友達と行きました。今日花火見てきた、え、めっちゃいいな、もう花火の季節かと思うと早いですね、花火行きたいですね、見たいな花火。こんばんは、こんばんは、ありがとうございます。去年は名工の花火大会行ったけど人すごかった、あ、そうなんですか、え、みゆも名古屋港の花火だよね、行きました、あ、そう、見てただけなんですけど、何も食べなかったけど見てただけなんですよ。ということはあれから1年か、え、1年ってさ、いつだったっけ、でもみゆその時すごいプールに行こうとしてたんですよ、だけど閉まってて行けなかったんですよ。そう、おつみーたん、おつみーたん、あやさんは古畑奈央ちゃんが好きだった、奈央ちゃんが来週から好きになったの、あ、そうなんですか、すごい、朝ドラ長良川花火ってすごいですよね、めちゃめちゃ綺麗で、すごかった、水族館横の芝生で横になって見てました、え、めっちゃいいじゃないですか花火ね、見たいですね。おはみーたん、おはみーたん、みーたん推し、ありがとう、おつみーたん、おつみーたん、ありがとう。SKE の楽曲花火は終わらないをいつか、え、そうなんです、聞いてみます聞いてみます。長良川花火大会激混みじゃなかったですか、え、めっちゃ混んでました、なんか岐阜ですよね、岐阜だよね、そう、
岐阜でなんかめっちゃ歩いた記憶があります。駅まで。でなんかどっかの駅でいちご大福みたいなのを買った記憶があって、うん、でもお弁当を持ってきましたすごい。お弁当っていうかなんかおにぎりとか持ってきました。おつみーたん、おつみーたんありがとうございます。ハートもたくさんありがとうございます。ありがとう。すごい皆さんね、ぜひトーク会や通称とかや握手会来てください。花火は終わらないは個人的に好き。本当に、え、絶対貴族来ます。こんばんは、おつみーたん、レインボースターありがとうございます。ありがとう。こんばんは、こんばんは。バランスボールの上で正座できる。正座ちょ怖いですね、これは。ちょっと多分これ事故になるので、絶対放送事故になります。花火や夏祭りや同期と言って報告するのが最終の頃の。あ、そうなんですか。同期と行きたいですね、やっぱり。てか今思った、髪の毛伸びるの早すぎないですか。え、早くない、え、早くね、びっくりした今ありがとうございます。ゲスト、こんばんは。ひっくり返ったら大変。え、本当に大変ですよね。大変です。みゆちゃんの髪伸びる早い、伸びるの早い話好き。え、本当に早くないですか。え、もうこんなに伸びたよ。あと1ヶ月いったらもうこんなにいきそうだもん。早すぎ、ちょっとびっくりするぐらい早いですね。でもロングにしたいなーって今はすごい思うんですよ。本当髪がまた、そう、めっちゃ長くなった。早いよね。ハートありがとうございます。すごいロングにしたいんですよ。ハートありがとう。今の髪の長さが今が最大。今がさ、え、違う、幼稚園の頃はね、あの幼稚園の頃実はずっと結構長かったんですよ。こんぐらい、ロング結構長かった、うん、こんぐらいかな。お腹らへんですね、おへそらへんにだったと思う。結構長かった。え、本当にだってさ、ロングだったらこんな感じでしょ。ロングにしたい。カーネーションありがとうございます。今日も可愛いお洋服ありがとう。おずみーたん、去年の長良川大会、あやかぴょん、まりんちゃん、あいりさんがゲストで。あ、そうなんですか。そうなんですか、すごい。そうなんだ。ロングもめっちゃ似合うと思う。え、本当にね。ボブはちょっと似合うかは分かんないんですけど、ちょっと待ってね。ボブですよね。何言うか分かんないです。ロングにしたいです。本当に研究生だと伸ばせないかも、うん、ずっとねこんぐらいかも。研究生はショートにしたか、ショートにしたことはないです。そう、ボブはあります。こんぐらい、一番短くなったのは多分こんぐらいです。ボブ、うん、ずっとこんぐらい、ずっと結構こんぐらいの長さが。昔は柳川大曽根あたりで名古屋花火大会。あ、そうなんですか。初めて聞いた。ハートありがとうございます。ボブ見てみたい。そう、ボブなんか面白いですね。こんな風になります。なんかフリックみたいこんな風になります。おすみーたんありがとうございます。すごい、今ロングにしたいっていう気持ちが。おすみーたんかわいい、ありがとう可愛いですか、ありがとうございます。ボブが深いボミボブミータンとか、ね、ショートみたいです。え、そうだよね、確かに。なんかボブっぽくはないけど難しいですね。あのエクステをしてみたくて、めっちゃ長くね、そう、
どっちでもミータンかわいい、ありがとう、ありがとう、ラビュー、ありがとうございます。それかわいい、あ、それかわいい、ありがとうありがとう。ソフト女子は時代は髪の毛長かった。え、そうなんですよ、みゆ、ソフト入った時は髪の毛めっちゃ長くて、そう、小5と小6の小5の時めちゃめちゃ髪の毛長くて、本当に本当にね、もう背中もうこんぐらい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 まであって、そう、でもソフトって帽子かぶるから、ここのねところからいつも一人だけめっちゃ髪の毛長くて、そう、だからちょっとなんかめっちゃ髪の毛長いなと思ってたから、ちょっと切りたいなとか思ってたんですけど、めちゃめちゃ髪長かったんですよ。めっちゃ珍しかったと思う。サータみたいなボブも怖い。え、そう、可愛いですよね、ボブ。こんぐらい、どんぐらい？こんぐらいかな。でもね、似合うか分かんないね。いろんな髪型ができるんだけど、え、そうなんですよね。おつみーたん、おつみーたん。でもみゆはすぐ髪の毛伸びるので、もしね、髪の毛切っても似合わなかった場合がね、すぐ伸びるからまだ安心です。ソフト女子はビリーショートの、え、そう、ミユの同い年の一緒にやってた子はもうめっちゃショートだったし、そう、本当ミユが多分一番長かったと思います。グラガード、え、あのね、うん、すぐ忘れちゃうんですよ、クマのさあれです、クマのやつ、可愛いやつ、試合はポニーテールな、え、ポニーテールとかちょっと下らへんで結ぶみたいな感じでした。ミユちゃんショートも似合うんだろう、え、似合いますかね、どうだろう、似合うかね。あ、ウィルソン、そう、ウィルソン使ってました。最初坂本勇人選手のイメージ、あの、なんていうんだろう、モデルのやつだったかな、使ってたんですけど、ソフトにしてはちっちゃかったらしくて変えて、ウィルソンのベア、赤色のやつ使ってます。ハミータン、ハミータン、ショートでしただからショート、あ、そういうこと、ショートだったからショートは似合いますか、ダジャレみたい、一回もショートにしたことないです、本当に。ではちょっと壇上読みますね、今日ね iPad がねめっちゃトークがないんですけど、まあトークにあるのですいません。13位の方、ハートを持ったクマさん、ありがとうございます、ありがとう。12位の方、目がクリクリな枝豆さん、ありがとうございます、ありがとう。11位の方、猫さん、ありがとうございます、ありがとう。10位の方、いつも来てくれている七三分けの女の子、ありがとうございます、ありがとう。9位の方、ハンギョドンの帽子をかぶった男の子、ありがとうございます、ありがとう。8位の方、緑色のリボンをしたピンクの子、ありがとうございます、ありがとう。7位の方、クロミちゃん、ありがとうございます。6位の方、沢田香音さんのアバターのイカさんとタコさん、ありがとうございます。5位の方、ウパちゃん、ありがとうございます。4位の方、紫の服を着ている髪の毛がふさふさの女の子、男の子、ありがとうございます、ありがとう。3位の方、元気そうなハニワさん、ありがとうございます。2位の方、ラッコさん、ありがとうございます。1位の方です、じゃーん、アザラシさん、ありがとうございます、ありがとう。皆さん本当にありがとうございます、たくさんね、本当にありがとう。明日も飛んできて、そう、楽しみます、ありがとうございます、バイバイ、ありがとう、本当に今日はありがとう、ありがとうございました、マスかわいい、ありがとう。あと皆さん本当に横断幕めっちゃ可愛かったです、そう、可愛すぎました。明日もよろしくお願いします、ありがとうね。明日もイベント楽しみ、楽しみます、配信ありがとう、ありがとう。では皆さん本当に今日はコメントもギフトもたくさんありがとうございました。そして本当に今日のツーショット会ありがとうございました。横断幕もめっちゃ嬉しかったです。では
明日もよろしくお願いします。じゃあ楽しみましょうね。ありがとう。バイバーイ。